それでは、より良い消化のためにということで、私の普段研究しているテーマについてご紹介したいと思います。少しでも家畜の栄養について興味を持ってもらえたらいいかなと思うので、聞いてください。はい。では、ご紹介を始めたいと思います。私は帯広畜産大学大学院畜産学研究科畜産科学専攻の2年生、木屋ながらと申します。北海道歴が6年になりまして、部活は馬術部という部活に入っておりました。馬さんによる部活になっております。今は家畜の栄養学の研究を行っている家畜栄養学ゼミに所属しております。牛と馬が大好きです。それでは内容に入っていきたいと思います。まず目次ですね。このような流れでお話をしていきたいと思います。ではまず1番目、飼料さんの紹介についてです。皆さん、飼料っていう言葉聞いたことありますかね？牛や豚、馬、鶏などの家畜の餌のことを飼料と言います。その飼料、どんなものがあるのかっていうことについてまずお話しします。こちらの写真にですね、あるんですけど、見たことある人いるかもしれないですが、この粗飼料っていう飼料で、こちらは主に草になっていて、この写真は乾燥させた草になっています。で、これは人で言うと、こちらご飯、主食のようなものですね。草食動物において、これだけを食べていれば、大体生きていけるというのものになっています。続いて、濃厚飼料というこちらの、トウモロコシ、大豆カスといったものがこちらに濃厚飼料になっています。これは代表的なものでして、これは人でいうおかずのようなものになっています。で、さっき説明した粗飼料がご飯で、こちらのものがおかずのようなものということで、体を成長するために必要なものに、こちらは濃厚飼料になっています。例えば、牛など、自分自身の健康の維持の他にも、牛乳、ミルクを出すためにエネルギーを多く使います。そのため、エネルギーを多く摂取できる、こちらの濃厚飼料というものを食べる必要があるのです。で、他にも、家畜の餌としては、健康の維持のためにこのようなペレットと呼ばれる圧縮したものですね。ビタミン、ミネラルが含まれているこういったペレットであったり、このように硬塩と呼ばれる塩ですね。こういったものもあって、こちらの硬塩はブロックになっていて、動物が自由にペロペロ舐めています。はい。続いて、ここで羊のご飯タイム、食事を覗いてみましょう。はい。このようにですね、今、濃厚飼料を上から撒いているんですけれども、羊は濃厚飼料がとても好きなので、このように濃厚飼料を今、探しつつ食べている、このような動画になっています。これもですね、草を食べているようには見えますが、実は濃厚飼料を剥がして食べていますね。はい。剥がしてますね。口でモサモサして濃厚飼料を剥がしています。続いて、牛のご飯。こちら、先ほど説明した乾燥ロールを食べている牛であったり、こちら、濃厚飼料をこちらのところから食べている、このような写真、牛のご飯タイムです。続いて、馬の食事ですね。こちらは放牧地と呼ばれるように、草の生えている場所に行って、このように乾燥させてない、生の、草を食べているところですね。真ん中の、これは、貝桶の中に濃厚飼料といったものが生まれていて、
それを食べています。こちら親子のお馬さんですね。続いて、家畜の2番目、家畜の栄養についてご紹介します。ここでは家畜である羊についてこう説明していきたいと思います。家畜の中で反数家畜と呼ばれる家畜ですね。羊はその分類に含まれています。この反数家畜の特徴として、胃が4つもあるというような特徴があります。ね、皆さん人は胃が1つしかないと思うんですけども、羊は4つの胃を使って食べたものをこのように分解して消化、そして取り込む、吸収といったような仕組みになっています。消化の種類としては、このように何度も噛むといったような物理的なこう分解も行われておりまして、これがですね、今分かりました。ここ反数行動といいまして、食べたものを少し戻してまた噛むといったように、その行動を反数といって行っております。で、そのことで分解する、また消化液によって食べたものを溶かして分解する。そして一番大きな枠になってますけども、小さい生物がこのように消化管の中にいて、この生物の生き物の活躍によって、行っている分解を微生物的な消化と言います。で、この消化があることで、人ではこう食べること、消化できない硬い草なども家畜は消化することができ、体に取り組み、エネルギーとして利用できます。続いて、良い消化、良い点ですね。消化しやすいこう餌を食べると元気もりもりになります。そうすることで、その元気もりもりの羊から羊毛ですね、温かい羊の毛を取れたり、美味しいお肉、ジンギスカンが食べられるといった私たちの生活も豊かになります。そして3番目、実験のやり方です。今回はざっくり私たちが行っている栄養学の実験の一部を紹介したいと思います。実験のやり方、羊編ということで、このような中で、羊がご飯を食べる、この餌を含まれる栄養成分、タンパク質、ミネラルなどを測定します。そして羊が食べます。食べた後に、それが糞として出てきます。で、またこの部分も分析を行います。で、そうすると、餌の成分から出てしまった糞やおしっこの成分を引くと、実際に羊がこう栄養素として取り込む量というものがわかります。このようにして、この餌がどれくらい実際使われているのかなっていうのを見ています。続いて研究テーマのご紹介ということで、面白そうな研究テーマを2つ紹介します。まず、キノコ廃菌床の飼料化ということで、キノコをこういった菌床で育てます。そうした際に、キノコ収穫後、この菌床の部分がとても余ってしまうという問題があります。で、この余ってしまうものを肥料にしているんですけども、それでもまだあるということで、これを餌にしてはどうかということで、どのような量配分がいいのかであったり、どのように加工すればいいのか、といったように飼料化を検討した研究になります。また、もみ米サイレージの飼料化として、こういった、今、最近はですね、人が食べるお米のような、このお米を飼料として利用できないのかといったような研究も行われておりまして、サイレージ化という、お漬物のように食べやすく少し発酵という工程を踏まえて、餌として利用できないのかという研究テーマになっています。他にもいろいろ研究はしています。では、まとめに入りたいと思います。私たちの研究室では捨てられてしまうものも餌として利用できるように、畜の健康向上のために餌の研究を行っております。
少しでも家畜が何を食べているのかということが知ってもらえたら嬉しいです。今後もし興味ある子がいましたら、他の動物が何を食べているのかななど注意深く見てみてください。それでは以上になります。ありがとうございました。